今週ドラフト目玉、明大、宗谷丸井、春季リーグでの復帰は絶望的、通算最多安打記録更新厳しく。今週ドラフトの目玉となる明大、宗谷丸井内野手、3年、広陵、上木肩甲骨骨折の影響で東京六大学春季リーグでの復帰が絶望的なことが14日、分かった。アマチュア球界トップの遊撃守備を誇り、ドラフト1位候補の宗山は、1年春からレギュラーで出場し、ここまでリーグ通算94安打、最終学年の春秋のリーグ戦で、131安打でリーグ通算最多安打記録を持つ OB の高山俊、前阪神、現オイシックスの記録更新を期待されていた、だが今季リーグ戦の半分近くを欠場することになり、到達は厳しくなった。六大学リーグでこんなに打てるショートはなかなか出てこないから周りが注目するのもわかるよ。大学時代の鳥谷とどっちが上？立浪、ショートか、欲しいな。ドラフトに影響するの？復帰後に元のパフォーマンス維持できるかわからないから、宗谷一様に捨てたチームの大半は見直しするしかなくなるはず。大卒の即戦力ショートはみんな欲しいだろうな。プロで上手くなるやつがほぼいないポジション。捨てだったか。鳥谷タイプだろ。井口じゃね。今年のドラフトは去年の世界一ドラフトよりさらに上だからな。来年以降は160キロ投手が複数いるし、スカウトの計画が大変だ。リーグ通算 ISOP が170ぐらいあるので、シングルヒットしか打てない打者というわけでもないんだよね。井端が絶賛してた2年の頃がピークで、あとはなんか悪くはないけどそこまでかって感じはしてきた。多分金丸の方が人気になる。そりゃショートなんか木並で日本一になれるんだからな。最低限は必要でもの手出しから持ってる。どっちかって話になれば投手の方が重要に決まってる。源太がいる西武だって2019年を最後に3-6-3-5位とかだし。明治のショートの逸材って平田以来か。ショートなんて人材なんなんだから1位は当然だろ。高山二世やろ、いらんわ。通算安打数の記録がかかってたのにもったいなかったな。ちょっと守備のいい戸原だろ、大したことない。まあ三冠王なら軍事だってなってるからね。ドラフト2位で取れるやん。宗山くんは顔がイケメンだから、プロ野球選手としてはそれも大事で、イケメンならお客さんを呼べるし視聴率も取れる。さらに明治の学歴もある。阪神に来てくれると嬉しい。デッドボールで肩甲骨骨折って初めて聞いた。肩甲骨骨折って言葉すら初めて見たかも。あんなところ折れるんだな。右投げで右肩甲骨骨折して大丈夫なんかね。代わりに西川が爆上げしたからいい具合に分散するな。それでも中日は取りに行くべき。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。